どうも、こんばんは。なんかさ、一生懸命やったのになぜか怒られちゃうことってあるよね。みんなは今日どんな一日だった？じゃあ、どうすればよかったのって思うことなかった？ちょっと聞いてほしい話があるんだけど、新卒で入った会社での出来事なんだけどさ、当時の私は入社したばかりの新人で何をするにも時間がかかっていたのね。だから先輩や上司からはもっとテキパキ動いてってよく言われてた。あと、なるべく定時で帰れるように行動してくださいとも言われてたから、定時の5分前には電気ポットの片付けとかキャビネットの施錠とかして、なるべく早く帰れるように意識してた。でも実際には定時前に現場社員から急ぎなんだけどお願いできるっていう電話が頻繁にかかってきてたの。帰る時間なので無理です。なんて言える雰囲気でもないし、みんなで残業して対応することが多かった。そんなことが何度もあったから、急ぎの仕事が入ったら残業するのは当たり前なんだと思っていたの。そんなある日のこと、この日も定時前に現場社員から急ぎの電話がかかってきたの。だから私は、今日も残業になるな、と思って、いつものように対応してた。そしたら残業後に先輩からなんて言われたと思う？今日上司は定時で帰って病院に行きたかったのに、あんたがもたもたしてるから結局行けなかったじゃんって言われたの。ね、いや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 。その話初めて聞いたんだけど、どうやら上司と先輩は勤務後に病院へ行きたいっていう話をしてたみたい。でも、そのことを私は何も知らされてなかったの。当時の私は新人だったから電話が鳴ったらすぐに出る。来客があったらまずお出迎えをする。そういう立場だった。だから先輩と上司がいつどんな話をしていたのかなんて私が全部把握できるわけない。もし上司が病院へ行きたいってことを事前に知ってたなら私だってそのつもりで動いたよ。でも知らされてなかったことを責められても私にはどうすることもできない。理不尽だなと思ったけど先輩から強い言葉で責められたからすみませんでしたって謝った。翌日、昨日は私のせいで上司は病院に行けなかったんだって思って、今日は絶対に定時で帰れるようにしなきゃって少しでも早く仕事が終わるように意識した。でも、定時まであと5分っていうところでまた電話が鳴って私が出たの。昨日と同じ現場社員だった。急ぎなんだけど、あと少しで事務所に戻れるから対応できるっていう内容だった。昨日のことがあったから、私は自分一人で判断したらダメだと思って、電話を保留にして上司に、急ぎの案件みたいなんですけど、って確認したの。そしたら上司に、何？あんた残業したくないってこと？って強い口調で言われたの。私は慌てて、いや、そうではなくて、急ぎの案件ですけど、勤務後に病院へ行きたいと伺ったので、って伝えた。そしたら上司は少し落ち着いて、ああ、急ぎなら対応してって言ったの。結局、その日もみんなで残業した。家に帰ってから、私はあの時どうするのが正解だったのかなって思った。定時で帰れるように行動しろ。でも、急ぎの仕事は対応しろ。病院の話は知らされてなかった。でも、先輩には責められた。確認したら、今度は上司に怒られた。じゃあ、私はどうすればよかったの？あれから何年も経って転職も経験したけど、こんなことで怒られたのはその会社だけだった。今思えば先輩も上司も新人社員のお世話で大変だったのかもしれない。でも、社会人1年目の私には本当に大ダメージだったの。理不尽な言動で新人を傷つける上司と先輩に
この場を借りて私からの本当の親身なアドバイスを送りたいと思います。教えてないことを新人のせいにしないで。ごめんなさい。ちょっと言い過ぎちゃいました。でも相手に何かを求めるなら、ちゃんとわかる状態にしておくことも先輩や上司の役割だと思う。みんなももし理不尽に責められて傷ついたことがあるなら、よく頑張ったねって自分に言ってあげてね。今日の話に共感してくれた方は、ぜひ高評価ボタンを押して応援してもらえると嬉しいな。じゃあ私はそろそろゆっくりお風呂に入ってもやもやを流してから寝ます。それじゃあおやすみなさい。